はいどうもこんにちは、ビジマイです。今回もトランプ紹介やっていきます。今回339回目ということで、はい、こんな感じでですね、結構かっこいいデザインなんですけれども、なんだっけ、ランバスペースのご紹介でございます。ランバスっていうのが確かひし形かな、ひし形っていう意味だったと思うんですけれども、ランバスペースのご紹介でございます。それではハットがうるさいけど Here we go、 元気で何よりじゃよ。はい、ということで近くで見ていきましょう。こんな感じでございますね。ランボスペースっていう感じで、これはボコポプレインカーズですね。2017年なので2年前のトランプになります。で、 KY 製のトランプですね。はい、合唱してますね、ハトさんがね。で、こちらサイトの URL です。興味ある方はぜひ調べてみてください。では、オープン、シールがないから開けやすいでございます。はい、1枚広告入っておりまして、裏がよくわかんないですね。この柄は売ってるのかな、よくわかんないですけれども。と、あとこんな感じでボコポの別のカードが入ってるって感じですね。で、このトランプ初め言ったことですね、非常に見づらいトランプになっております。まあ2っていうのは数で目視ですぐわかると思うんですけど、複雑な数とかね、ああこんな感じで、これ一応 X なんで10なんですけど、ダイヤの10ですね。まあこんな感じ、数字の部分がめちゃめちゃ見づらいです。これ VI だから、これ6ですね、スペードの6とか、あ、これジョーカー早く出ちゃった、4で、スペードの、あ、スペじゃないわ、ダイヤのクイーンはこんな感じですね。まあ F 札は、まあ F 札でわかるんですけれども、まあインデックス見ないとわからないですよね。まあそれが普通か、F 札は。で、これがダイヤの5という感じでございますね。以上が2枚目。で、スペードの S はこんな感じ。ちょっとね、なんかダイヤモンドチックな感じですね。はい、こんな感じでございまして。で、エースがですね、マークが結構全体的に大きいかなっていう感じですね。これもあれですね、ゼルダのルピーみたいな感じ。てか、ハトすげえうるさいんだけど、撮影し始めたらめっちゃうるさくなった。だ、こういうやつとかもパッと見数分かりづらいですよね。1,2,3,9 ですね、ハートの9っていう感じでございますね。はい、まあマジックにはほんと向いてないトランプかなっていう感じですね。で、ハートのエース、はい、こんな感じでございます。まあここの数字がね、ね、全部こういう感じの数なので、こういう感じの数っていうのもおかしい、こういうの、なんていうの、こういう表記の仕方、まあかなり珍しいトランプですね。これもパッと見ダイヤの8ってすぐ分からないですよね。はい、まあこんな感じのトランプでございます。で、見るとわかるんですけど、ここね、不思議ね、こんな感じでマークもついているので、まあ、スプレッドとかした時にね、目立つっていう感じですね。あと、ファンか。した時にちょっと目立つっていう感じですね。で、ジョーカーこんな感じで、デザインは一緒なんですけど、赤と青っていう感じになっておりますね。で、さりげなくバックにね、絵札の、なんか顔が映ってますね。まあ、こんな感じでございます。チュビシチュビシ。で、机に広げるとこんな感じで、まあ、真ん中のですね、これがジョーカーもあるか。あれ、ジョーカーこれがない。あれ、あれ、あ、さっき気づかなかったけれども。こちらのジョーカーにないんですね。うん、全然見てなかったわ。まあ、こんな感じで繋がるっていうデザインになっておりますね。はい、裏はこんな感じでございまして、まあ、箱と一緒ですね。まあ、ひし形がね、なんかいろいろな形で出ているっていうか、これがひし形っていうのかわかんない。これ五角形か。あ、四角形か。全部ひし形なのか。一応四角になってるのかな。まあ、広げるとこんな感じ。結構綺麗なトランプになっております。ハトうるさいんですけど、なんなの？関数とこんな感じでございます。はい、まあ、こっち真ん中つながりますよ。こっちをなんとなくね、ここら辺がつながったように見えるデザインになっておりますと。はい、こんな感じでございます。ビビビビビビ、ハートがうるさい。はい、ちなみに質なんですけど、個人的には結構好きな方の質ですね。バーシクと、まあ、厚さも硬さもそんなに変わらないっていう感じ、平均的なデックの触り心地なんですけれども、まあ、しばらく触ってもね、そんなに悪くならないっていう感じですね。まあ、裏のデザインもね、好きなんですけど、表側がね、本当にこういう数字の書き方をしているので、マジックには全然使えないトランプなんじゃないかなと思います。まあ、ただ、フラリッシュとかカット系はね、すごいやりやすいですね。なんか珍しく結構長く触っているトランプでございます。ひゅうがし。さあ、ディスプレイ系はどうでございましょうか。はい、こんな感じ。お、いいですね。いい感じですね。おー、いいじゃないですか。うん、いいね。なんか遠くからと紫が目立ってかなりいい感じですね。紫好きなんで僕。まあ、紫好きにはいいかもしれないですね。はい、こんな感じで。よっ。あー、滑る。あ、落ちた。まあ、1個足りないけど、こんな感じ。はい。まあ、コントランプは結構広げるのがね、綺麗かなっていう感じでございますね。さ、ちょっとジャイアントファンもね、やってみたいと思います。ちょっと、あ、いい感じ。どうでしょう、なんか表側ね、ここら辺が繋がってて結構綺麗ですね。で、裏はこんな感じ。あー、ちょっとやっぱりまだ滑るか。はい、こんな感じでいいですね。マジックは向かないけどね。シャバババババババ。はい、ということで今回はランバスペースのご紹介でございました。ストリートマジシャンさんで買ったんですけど、1個1100円とか1200円ぐらいだったかな。そんなに高くない値段なので、もしよかったら、買ってみてください。ちょうどジョーカーだった。はい、ということで、もしよろしかったら高評価、チャンネル登録などよろしくお願いいたします。ということで、最後までご視聴いただきありがとうございます。ということで、また次回お会いしましょう。
おお、ハト。バイバイ。シュピン、シュピン、シュピン。あー、角度が微妙だな、これな。ほらほら、久々。あー、久々が引っ、引っ、引っかかる。引っかかる。あー、やめた。見切り発車だ。惜しい。バッカン。いや、微妙だな。あれですね、乾燥してる時の角っこのフラリッシュはかなりむずいね。すべすべになる。守備に。おりゃ無理やり。ちょっとゆっくりやろうかな。ゆっくりやってもこれだよ。くるりん、くるりん。あ、ちょっとこのパケット多く取りすぎた。くるりん。はぁ、いやぁ、はっはっはぁ。最後までゆだった相手や。今度こそ頑張ります。くるりん。ちょっと呪いペースでやろう。したらできるはずだ。はい、最後の回転どうした？よし、微妙だったけど頑張った。バイチャクルリン。